はい、いて座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。前回ご紹介させていただいたこちらのホロスコープブック、たくさんご予約いただいてありがとうございます。一時的に楽天ブックスさんの方でちょっと予約できなかったみたいなんですけど、今は復活していますので、ぜひまたご検討ください。そして10月4日からは書店にて実際に手に取ってご覧いただけますので、何かご自身の新しい一面発見したいぞという方はぜひ書店に行ってちょっと見てください。楽しいと思います。デザインも可愛いですし、中も読みやすくなってますのでよろしくお願いします。さて今回は、9月の後半のタロットリーディングをさせていただきます。よろしくお願いします。早速いきましょう。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。9月後半です。ワンド8の逆、お月3逆、ペンタクルス4、ソード9、ジャスティス逆、カップ4逆、ソードクイーン逆、はい。そして気をつけることや対策は、節制と、はい、カップナイトと、そしてオラクルは、はい、ソード8の逆です。へえ、ああそうですかって感じで、今いて座の皆さんって社会運すごくいいんですよね。世界が広がってきているみたいな感じの時で、対人関係もすごくいいんです。ちょっと星の話になりますけど、まず9月15日が新月で、ここでようやくで水星の逆行っていうのもあるので、誤解も解けるかなとか、ちょっと物事スムーズにいかなかったことがやっとスムーズにいくなっていうタイミングです。特にそれがいて座の皆さんにとっては、自分の仕事とか今いる環境、社会、社交性、人と関わるっていうところで何かが始まるよっていうタイミングなので、悪く言うとご自身がちょっと神経質になりやすいっていうのはあるんですが、ものすごく仕事や環境、自分が生きていく世界っていうものを応援されている時なんですね。でそれに対して見た時にあらっていう感じがあり、周りがちょっとなんか激しく、変わりつつあるっていうのかな。その変化にもしかしたらご自身ついていくのがしんどいなとか、もう少しなんか精神的なゆとりが欲しいっていうふうに思っているのかもしれませんね。ちょっと待ってみたいな、流れが早すぎるっていう感じかもしれませんが、全然心配しなくて大丈夫ですよって言いたい感じです。はい、なんか慣れないのか、もしくはご自身が一生懸命頑張っている、その頑張っているっていうのは何かに合わせなきゃいけないとか、もしくは自分は絶対こうしなきゃいけないっていう思いがあるので、それを必死に維持してやってるからこそしんどいとか、これで大丈夫なのかっていう思いがあるんですけど、感覚的になんですけど、今めちゃくちゃ受け入れられている、今のその環境の中で自分が受け入れられているっていうふうに思ってみてください。そんな感じなんですよ実際。だけれどもご本人、いて座の皆さんはなんかすごく気にしているというか、何かを気にしてたりで、何かもっとちゃんとしなくっちゃっていう感じがするんですけど、周りはもっとあったかいし、本当はなんかもっと手をかけてあげたいとか、ちょっと声かけたいとか、もっと仲良くしたいと思ってる人がいるのかなって感じですよ、これは。はい、そして今起きてるこの世界、今のこの環境の中で起きてることっていうのは、まさに自分の天職を見つけるかのような、自分これが私の特技だよねっていうことを見つけるような、なんか流れがあるみたいです。これは別に今お仕事してませんっていう方も、仕事を探していくとか、今感じてることが、自分の転職につながっていくっていうこともありますし、もし人間関係で今揉めているとか、新しい仕事やったところでしんどいとか、それも全て今感じてることを何か一生懸命ご自身の中でバランス取ってますよね。でそのバランスを取ってることっていうのが本当に自分の特技だよっていう、その特技今磨かれてますよっていうふうに言われてます。なのですごく実際起きてるであろう出来事、空間とか社会から見られてる今の伊手座さんの立ち位置や評価と、伊手座さんの皆さんが感じてらっしゃる自分の評価っていうのがちょっとずれてるのかなって感じがありました。ご自身では、なんかこれでいいのかなとか、なんだかなみたいなそういうちょっとため息つきたいところもあるかもしれませんけど、これは9月後半だけの話ですからね。ちょっと補足カードを見てみますね。
なんかいいんですよ。他の人に認められるとか、よくやってますねって言われることを基準にするよりは、今ご自身がなんだかんだ言って今私これできてるじゃんとか今これ頑張ってるじゃないっていうその世界観を楽しんでほしいなっていうところがありますね。もう誰の評価もいらない、自分で楽しいとかわすごいって思えたらもう最高って感じの時期です。実際そう思えるようなタイミングではあります。ちょっと意識してみてくださいね。9月15日過ぎたら、またね想像の Q が出てきたので、やはりちょっと社会運がいいだけにもしかしたらちょっと自分が想定している以上のなんかチャンスだったりとかオファーが来てどうしようって思ってるのかもしれないですね。そして本当にそれでできるかなって思ってらっしゃるけど、ここでも出てきますよ。また節制というカード。この節制というカードっていうのは実はものすごくいろんなバランスが取れてるんですね。こう物質と精神だったりとか現実と、空想だったりとか、そういったもののそのバランスが取れて、こう本当に手が届かなかったものに手が届くよっていうことなんですよね。今まで見えなかった世界が見えてくるよっていうことなので、何かいて座の皆さんにとって新しい世界にリーチする、なんか届きそうみたいな、そういうチャンスが今あるって思ってください。でそれがどれだけご自身にとって不安だろうと、本当にできてるのっていうなんかもう確信がなかろうと、チャンスはチャンスです。なのでご自身でも意識的にね自分を褒めてみてくださいね。いやどうしようどうしようっていうよりは、もうできてなかろうが失敗しようが他人から何と言われようが自分はこれで今すごい幸せじゃないっていうふうに思ってみてください。ぜひ。すごくなんかもったいない感じがして、うまくいきますよ。いずれにしてもうまくいきます。9月23日以降っていうのはさらにね、人との関係っていうのがちょっとつながりが出てくるんですね。他の人と手をつなぎ始めるっていうのがあるので、もう少し今一人で頑張ってるっていう感じが、もっと仲間とかもう一緒に頑張ろうみたいなこう手をつなぐ友達だったりとか仲間だったりとか、なんでしょうね、こうちょっと手を引いてくれる人みたいなのがこう出てくる。でそれが非常に、心を癒してくれる。これで大丈夫だとか、これでっていう何か安心材料になるっていう感じがあるので、今もし何かねご自身でちょっと精神的に疲れたなと思ったら、とにかくたっぷりと寝るようにしてください。休むようにしてくださいね。おそらく精神的にもし今いっぱいいっぱいですっていう方は本当に疲れているんだと思います。頑張りすぎて。なのでちょっと体を休めることによって精神もちょっと緩むのでね、体もほぐすことによって精神もほぐれるので、そんな風に意識してみてください。すごい頑張っているんだなっていう感じがします。はい、ちょっとオラクル見てみようかな。でも節制がね2枚も出てきたので、本当にいい試練というか、もし今辛いと思ってらっしゃる方は今すっごくいい試練なんだなと思いますし、それがご自身のいい道につながるなっていう感じがします。はい、ラバーズということでちょっと楽しみにしててくださいよ。これは恋人たちっていうカードなんですけど、何か初めてのことでちょっとウキウキすること、嬉しい楽しいみたいなことがあると思いますよ。9月23日過ぎたら、ちょっとそれを楽しみにいてください。人間関係で言うと表面的には仲良くしてるんだけど、本当に何かこの人とつながってるなっていう感覚がもしかしたら薄かったのかもしれませんが、それもまたね後半になるにつれて、出てきます。なんかこの人いいなみたいなの出てきます。なんかもう隠れてるっていうか、もうその人から声かかりそうなんだけどタイミング見計らってるだけっていう感じがしていますので、実はなのでちょっと待っててください。もしくはもう少しご自身もねちょっとゆとりを持ってなんかこう声かけられやすいような雰囲気を出すとか、オープンにしとくっていうのもいいと思います。でお仕事とかに関してはそうですね、何かプレッシャーの方が強くあるのかなっていうのがありますが、9月末までに成果を出すというよりはとにかくつなげるっていう感じでいてください。9月末は状況がちょっとまだまだ変更しそうなので、今何かここでって固定することができない感じがあるので、とにかくつなげる、次につなげる、
でどっちかというと9月末の間は、こちらが損してもやってあげるとかっていう感じの方がいいかなと思います。それがねまた、9月23日後さらに友達とかつながりができてからいい形になるのかなっていう感じがします。はい、そんな感じにしときますね。はい、またね10、11、12月の3ヶ月分の動画もアップしたいと思いますので楽しみにしてください。もし何かしら今回良かったよとか参考になりましたっていう方はぜひいいねボタンやコメントで教えていただけると嬉しいです。ではまた次回お会いしましょう。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。